Ага.何ですか、あのドローン。くそ、ジャミングしといたのにもうバレた。隊長、カラスです。もう鍵つけてきたか。気をつけろよ、みんな。カラス？マスコミ？みんな、カラスが大々的に取り上げてくれるぞ。テンション上げていこうぜ。空にある街のビジョン、投影装置の故障かな。綺麗だけど、なんだか怖いね。ああ、なんていうか、圧倒されるな。来い。硬質化が有効だ。注意してくれ。痛かった。
よし、まだ戦える。当たれ、そら逃さない。やっと、やった。姿は消えてるが、まだ怪異はそこにいるぞ。サスを使えば楽に探せるはずだ。違うんだし、ちなみに俺にも他人の考えてることまでは読み取れないからな。安心していいぜ。花によろしく。おっと、やっと、たっやっそらYeah!
一番乗りはゆ。やったね、ユイト。ああ。なんか。ユイト、ナイスだ。隊長、次。重大会議って、過去に海抜軍を。隊長。他の班がたどり着くにはもう数分かかる。神殿が厳しい相手だが、もうちょっと。やるしかないな。行くぞ、花火。オッケー、やろう、ユイト。行くぞ。こいつ確かに手強そうだぞ、花火。そうだね、工夫して戦わないと。何かの資材がぶら下がってる。ユイトの念力でドーンってあいつに落としちゃおうよ。よし、なんだ、任せろ。
やったか。ユイト、無事か。お前ら、巻き込まれたくなけりゃ離れてろ。カイを倒すことができてほっとしました。初陣での初金星、手応えを感じたんじゃありませんか。自分ではうまくお答えできないので隊長にお願いします。セプテントリオンクン7頭の瀬戸鳴神隊員ですね。いかがでしたか、スメラギ超党兵の戦いぶりは。ユイとも花火も見事な戦いぶりでしたよ。スメラギ上等兵が大義のもとに配属されたのは、やはり上層部もスメラギ上等兵を高く評価しているからですか。さあ、そのあたりは上の方に聞いてみてください。みんな、祈祷するぞ。周防に戻るまでが任務だからな、気を抜くなよ。了解。